はいはい、どうもケイです。今回ですけども告知をさせてください。なんとユーロベロ9万キロ再放送決まりました。ありがとうございます。しかもですよ、気になる時間帯ですが、毎朝放送されます。平日毎朝朝の7時45分から8時まで15分間流れます。で、どういった番組なのかというと、ヨーロッパにね、ユーロベロという自転車のサイクリングルートがあります。で、そこのイタリア、オーストリア、チェコ、この3カ国を真夏に走ってる映像になります。めちゃくちゃ暑かった。これを見てる皆さん、今日本で35度とか37度で暑いってなってるじゃないですか。40度超えの中走ってますからね。ぜひ苦しんでるところ見てください。本当にきつかったからね。番組が放送される時ってさ、別に時期とか選べるわけでもないし、時間帯とか選べるわけでもないけど、こればっかりはもう絶対夏に見てほしいと思ってたから。冬に放送してもさ、あんまり体感としては分かりづらいじゃん。から暑い時に撮ったやつはやっぱ夏にね流れてくれるのが一番嬉しく思っております。本当に良かった。しかも今回 NHK の BS プレミアムで放送されるんですが、朝ドラをやってるんですよね。朝その後にユーロベロ流れるというタイムラインになってます。暑いね、本当に素晴らしい時間帯です。で、もう一個告知があって、これは BS4K のみなんですが、8月の1日マルタイタリア編第1弾ですね。これの2時間番組朝の10時から12時流れます。ぜひそっち見てないよって方見てみてください。まあ、とにかく再放送っていうのは本当にありがたいので、特に第1弾って言ったら多分これがね7回目だと思うんですよ。再放送そういう呼び方はしないのかな。けど第1弾いっぱい流れて、第2弾もこうやって再放送が流れていって、また今度ね第3弾も再放送来ればいいなと思ってますし、その後も見たいよって方いたら、シーズン4、シーズン5、それ以上もね続き見たいよって方いたら、ぜひ局の方にお問い合わせください。見たいよっていうリクエストが多ければ、やっぱいい方向に転んでいくと思うので、ぜひお願いします。もっと見たいよとか、もっと流してくれとか、何でもいいのでぜひ良いコメント、 NHK お問い合わせフォームとかやるといろいろ出てくるのでやってみてください。この動画は番組の開始ちょっと前に上がってると思いますが、ぜひ今日イタリアのフィレンツェから出発するので楽しみにしててください。こんな感じかな。ではまた、おめでしゅ、バイバイ。